しょう。祝日なのかな。明日って祝日扱いなのかな。明日って祝日扱いなのかな。ね、俺もやけど、なんやったら俺のいとこあれやわ、敬語言ってるわ。なんだって一瞬で俺らもやられるやろな。あー、違った。プロとかさ、プロさ、あとオフラインとかやったらさ、めっちゃ顔出してさ、めっちゃちゃんと座って姿勢よくやってるやん、ゲーム。いやでもちゃんと座ってるやん。膝つけてる。あ、そうなん。俺あぐらかかな無理やねんけど。今サーバー変えてるじゃん。よいしょ。イエスゴロさんやお前。とボイスチャットオフ、 PC チャットオフ、 OK、 完璧。オフ。もうな全然もの。あしげさんいっす。久しぶりっすね。
ジムまだ1回しか行けてないっすわ。行きたいんですけどね、ちょっといろいろ時間がなくて。めちゃめちゃ綺麗な人妻みたいな人ってやばかったっすね。ちょっとジムで興奮してました、一人で。やっぱ筋トレあれ夜中行ったら人おらんねやろうけど、ゴールデンタイムぐらいに行ったらほんまに筋トレのとこは完全にマッチョ軍団が支配してるから。工事終わったんじゃん。休憩ああ、そっち系か。夜中最高でしょうね。あ、ツイッチやめよう。ツイッチ使ったらなんか何々せえ言うから真っ赤にしよう。いやもうなんでもそうやな。テラハントはしてきた動画で。オッケー。落としてもったんけ。俺上上がるわ。パンディ。あー、通路出てた。リージョンハーフぐらい。
味方が今ね、一人ダウン、リージョンダウン、リージョンダウン。ゴーヨを探しております。下ですね。ナス、全然下じゃなかったわ。からのお前のコンカッション食らったからな、俺。お前のコンカッション食らってたからな。私。食らってたよ。ボーンっつって。うん。いや、階段のな、もうちょ上がろうかな、ぐらいやった。どこに行った？エラおった相手。その窓、多分俺が反応してる。いや、言ったらバンディットが打ち込みしてるところに撃ったっしょ。多分、反応したよ、俺。じゃあエラおった？じゃあエラおったわ。可能性は高い。タイミング。やば。階段や。なんで俺が死んだ？あ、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 お前がポイント入ってんのになんで外の俺が死ななあかんの？クソだるいやん、今の。バウンっつって。2発。何？アホか飛び抜けてるしかおらんの？飛び抜けてんのもなんか言い方変えたらアホかもしれんけどな。アホやけどあいつはおもろいから好きやわ。イージー
クラップ。ピコマルよ、ピコマル。レンツいったぞ、レンツ。あれ上がった？おっせえです。どこにおんのそのピコマル。何あれ、カッパンか。メイン会おるわ。えあああああ。しげさんちょっと待ってください、直しますわ。明日おるな。逃げ場ない。あ、くそ。なんて出てる。日本語で？いや、違う違う、英語で。そうなの？全然欲してないでしょ。これ入ったんちゃいます？これで入ってなかったらちょっとどうしようもない。欲しってんなよやと。カスコラ。にしてらい古さ、外人どもに。クソザコどもはほんま。かか入ったよかったっす。この縦のガバガバ具合よ。ドローン入国はしちゃったわ。ナイス。めんどくさいからもうこれでいいや。
Crap! 아 어때 그? 아 어때 쇼핑 코스? 나서 ショックドローン。ショックドローンってね。なんか入ってる。 2階うん。面白い。福さんの足ちっちゃいな。うん。いるわ。いるね。えいやちょっと御用じゃん。あ、やっとこ来い来い来い。何してんのこいつら。待っていや待ってそれ。どこの足音マジでこれちょっと飛び越えたんお前。あそこそこ行けんねん。いやもうこいつらやばい。ドローン回すよせめて。電通からフルさんいっぱい来ますわ。いや、ここいるだろ。多分おらんですよ。あいつそれ簡単でかい。さあ現地はこっちで開いてる。あ、見えね。見えねとかおったんや。いや反応よ。Down to 15 seconds. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. All friendlies were eliminated. Mission failure.だってシルバーおんもんな。シルバシルバーおるで、シルバー。ー。もう現地開いたら速攻現地やから。こいつら。かな。いやマジであんな走ってくるとあんな走られると足音逆にわからなくなったわ。見とけばよかったあっち。外人ドローン甘くすぎてほんま楽 Secure や the な。 bombs. ほんとそれ簡単にハイド決められる。ドローンにポケット。ナイス。 5 seconds to insertion. 赤でしょこれ。 Op 4 has located a bomb. Activating camera. ドッケビ。どうするわ。目標するわ。
うんまー俺強っ。あ、ラペ死んだ。ラペ殺した。それもう一人外傷おるわ。ここ負傷してる。 Op あ、 4, last stop standing. イージー。いやようあのラップ抜いたわ俺。スーパー煽りモード入ってる全員。面白い。だってこいつ相手のなんだ一番下かな、核落とせってか核落ちろって言ってたから。ベストバンディットトリック。もう自分で当たりに行ったんやけど、俺ドローンで見とったぞ。Secure the area. Keep your bombs protected. これ US ですよ。 ああ待って。Down to 10 seconds. Now you see me. Now you don't. Located a bomb. Get ready to engage. Vulcan's primary ready. Wall secure.くそ。 Enemy is about to scan the area. うわー、後ろか。白1階2階。 2階。あ、レンツから入ってきたわ。3階の。 Enemy scan incoming. Starting the カメラ clock. 取られた。今ラック。ああそうですね。ちょっと使えよ。いや、俺はこのカベーラがいい動きしてくれると思って Enemy るけど。 drone is moving into position for scan. 待ち待ち。ついてきたらあかんわ。マジで。いや、起こされへんと思うね。ああこれは。 Operator standing. 終わった。ああ終わった。ああ Mission failed. ああフェイズカベーラや。俺なんかプロチームのさ、あれチャームだけ欲しいねんな。なんか買おうかな。買えばいいじゃないですか。何買おうかな。US ランクすらついてない。しげさんやります？ US やから。日本でもそうやけど別に。俺らランク今適当にやってるんでも。まあ、堀さんは病気持ちのだけですけそうやろ。最高やろ。病気持ち最高。ど。老人ホーム帰り。チャーム買おう。
フェーズ変えましょう、フェーズ。フェイズな光ってんのがいいな。全部光んなあれ。あ、なんか一番光ってんのは、クラウド9。クラウド9とリキッドと EG かな。クラウド9あれ光りすぎじゃない？もう眩しいもんあれ。観戦画面。あれえぐい。近いよ。別にあれっすよ。全然気にしないっすよ。大丈夫。最強の、あクラッシュ最強と思ってるマサキがおるから勝てるっすよ。あ、一番キルしたいんで。一番キルしてるんで。 You've located a bomb. 任してほしい。ゴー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 。あ、痛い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 。なんか入ってきた。待て。クラッシュするんよな。いやおる。うっすわあ、古さん一回おるわ。これ赤ピン一回。なんか上から覗いてる。これ行こう。今のじゃあ2回クラッシュおる。うわショットガン強っ。ダウンしたダウンした。ダウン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 。スモークダウンスモークダウン。待ってやだるーお前。 One フレー friendly ムを置こうとした瞬間に。ナイス。ゴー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 。え何してんの？絶対無理やからそれ。何してんの？バカじゃんもうこいつ。嘘でしょ？こいつ嘘でしょ？ああ。いやいや、勝負しろよ、それ。あんなんだって一人やったら余裕やん。イージー。これ階段上がるとこれじゃね。なんだお前の装備。あれにレッドドットは渋すぎるでしょ。いいぞいいぞ反動で頭に出てくせる。いいぞ。15 seconds left. よいしょ。はいそこもドン。あ、もうはいドわーン。見えてたよそこは見えひんねんな、ちゃんと。これわかった。小杉俺ら死んだ終わりや。それで。せやでー。せやでせやでー。頑張ろう。何やプロや。直ったけ。でやり返すんやろ。もうほんま外人ってわかるよな。もうこの性格やられたらそのオペでやり返すっていうマジで。それしかないから。まあちょっとおもろいわお前ら。自分が使って同じようにいくと思うんがすごいよねやっぱ。まあでもその精神が逆にいいかもしれん。よくないでしょ。 Protect the bomb. とりあえず使ったら強いんじゃないんで。いや、チャレンジ精神出てるよ。ほらもう横補強してきたんだよ。怖っ。これはブロンズ、シルバー、じゃあゴールド帯でしょ。プラチナかい。
そうや。これちらにマジっすか、これで。トラニーですわ。トラニーですわ。4も普通ですわ。 10 seconds. おお、まあ、補強お前、おー、ガバメントかも。これが保険にもある。俺のバルキリーは見えへんから。 Locations are secure. Deploying CCTV. 一人だけ Razor wire input. Changing mag. Shield is up. See. おい、お前強っ。お前マジ強いわ、それは。ドキメおるわ。 Changing mag. あー、レンツ入った、これ、ライオン。 Enemy is about to scan the area. 入った。入ってる入ってる。死んだんじゃない？あー、出た出た出た。詰めれる。ナイス。スイッチかな？あ、入ってる入ってる、レンズ入ってる。詰めてる詰めてる、全然詰めてる。あ Last stop standing. ー、くそ。下？いや、わかんないです。 AFK。 Just a little trick. これ嘘やで、これ嘘やで。ドキメ動いちゃったから。入った？買い出した。 Loading new mag. 15 seconds left. 5 seconds to go. くそ。 Time limit expired. 13キルしてるやん、こいつ。何気。世界を平和にすることは。何言ったかてっかな、これ。さっちゃん持っていこう。あれですよ、外人サッチャーなんて意味ないっすよ。 Need to use your drone to locate a bomb.あ、2階だ、これだる。 Drone has located a bomb. 攻め方知らんて。ゴルドで動く。 10 Up on seconds with to go.
ラップってたらいけんじゃね？ 5 seconds. You found the bomb. Reloading. Cover me. Swap back. 毒いるわ毒。My device is planted. My device is ready. Lights on. The device is planted. Disabling enemy. 待って。待ち。あ待てない待てない。くっそ決めつきたか。ポイント中でビジョン。あカプカンが One 外だな。 friendly operator remaining. そのカウンターのとこ。あ、二人来たー。 Been eliminated. ちょっと前。これはもうちょっと待ってくれたらいけた。いや待てなかった。俺あっこに開通るロテアナのとこいたから待てんかった。久しぶりにカップのあれ見た。このずい。まあいやとりあえずキルレは上がった。俺上がったんかな。1以上いったらキルレ上やから。それでいく。しげさんインしてないっすやん。しげさんフレンドやったっけ。てってれってバリラグバリラグ。ショップのチャームバリラグ。てかチャーム毎回ラグいっすよね。いいっすよ。入ってください。どうぞ。フェイズ普通にかっこいいけどな。フェイズちょっと見るわ。今回あれナイス。どうもです。しげさんフレンドでしたっけ。絶対フレンドやったやん。ラグすぎて。さては消したな。いや僕は消してないですね。さては。そしたら送ったらいいか。あどれにしよっかな。ナビにしよう、ナビ。いやや。じゃあインツ。誰もつけてない。エンパイアなんかちょっとあれやな。ダサいな。
メイドインブラジルは結構普通にいいっすよ。あんま光ってないけど。クラウドライン光りすぎやってこれ。フェーズ光ってないやろこれ。光ってる。光ってるっすよ。クラウドナインがちょっと異常。これやばいなクラウドライン。ノラレンも光りすぎやろ。でもノラレンつけるとはつけるであんま光ってないっすよ。ペンタええな。フェーズにしよう。フェーズかっこいい。なんかレジェンダリー当たらんかな。送ったで。ちょっと待ってくださいね。うん。来てないっすね。フルボニキやんな。ドットっすね。とっと。ドットついて取られたんですよ。マジ？誰かに。あ、これか。フルさんの、はい来たっすね。あ、しげさはい。ん、行かれへんっすね。あ、そう。なんで？俺ランクついてないはずやねんけど。ランクのそのポイントがうん。違いすぎてっすね。ガイサバのあれでもいけないですか？多分いけない。この感じ。行かれへんっすね。1884。差があって。しげさんいけないっす。今シーズンからそういうことついてたもん。ついてたな。多分もう一回入ってもらえます？ほい。無理っすね。あー、しゃあないっすね。すいません。いいえ。またやりましょう。おいっす。
再起。 OK。あれ聞いてみるかな。なんかパッとする明細ないよな。ジョイスティック。お前これ絶対歌お前引っかからんけどお前。やめろお前ジョイスティック。ジョイスティックあかん。これ絶対引っかかるやん。はい。どういうこと？オーケー。レッツゴー。間違えた。一人でタップね。招待をください。あざっす。このバイタリティのウェポンスキンにフェイズのチャームっていうの。合わねえ。渋いな。
チャーとか L マップ全部あれか。ねめんどくさいし、マッチしてこれ使おうって決めたやつから書いていこう。全部つけたらいいんじゃない？全部つけるんやったら、普通に全部つけられるってやつあるっすよ。え、嘘でしょ？あるっすよ。どこに？で、チャーム選ぶじゃないですか。チャーム、自分の持ってるチャーム。で、このチャームを押して、装備で、なんか、普通に全部に選択ってあるっすよ。全キャラに？全キャラに。オルトで全画面表示かな。なんだっけ。なんかできるやつ、それで。マジか。チャームとか結構。初知り。いいね。外人ばっか。バットが NPC まとめ方にいるやん。ヘイフルボニキって言ってるよ。誰が？ステーブー。何がロールやねでもロールってどういう意味なんですか？未だによく分かってないですよ。ん。わらみたいな感じや。あ、そういう感じ。だから未だに PC って言ったことない。どうする？もう一緒のやつだったら思んないですよ。外人はいろんなやつとローテするから面白いんです。匠フェスティバル。わら、OK。監視金庫。まあいいや。Protect the bombs. 5 seconds and counting. Increase surveillance on bombs. Op 4 has a diffuser. Playing my trump card. You can stop worrying about my name. あ、びっくりした。仕掛けた。Op 4 located a bomb. Protect it. RT2。待って、おい。なぜどういけなかった
イス。ナイスちょい。ナイス。あと多分屋上。実はハンドガーで勝負しよう。いけろ。ナイスの屋上にいる。いけるいける。いいちゃんだけ。全然食らってないし全然食らってないし。当たってなさそうでしたもん。いや一発当たってん。今当たってたんですか。さすがに無理やで。ちょっと俺そういうキャラちゃうからさ、ちょっとキャラ保持したいからお前とちゃうからちょっとやめてくれ。いや、行こう、フルさん。行かない。いや外様で勝てんかったら日本様で勝てないっすよ。そんなんどうでもいい。行きましょう。ゴリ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 。いや俺はもう自分を信じてるから誰も信用してない。ダメっすよ、そのチームプレーを見習いますよ。 Protect the bomb. チームプレーそうなんやろ死んでるやつにハンドガンで行こうって言ったらさ、何がチームプレーいや、完全なるチームプレーでしょ。どっちアドバイス。あ、なんかこのショップで。よし。Are secure. 無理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 。ああそこ入ってた。バリエグいな。ガレージからや全部。ガレージ倉庫。アリベステアステアス。ブルーブルー。 Enemy drone is moving into position. That's right. さあ俺ポジション入ってなかった。Op 4 has located a bomb. Swapping back. 現地はこう。 The operator remaining. Enemy scan incoming. Starting the clock. Been exposed. 終わったー。もう動いちゃったよ、もう。 Eliminated. Mission failure. よく気づいたわ。さてこちらを。行ってきまーす。やばい、02だ。Protect the bomb.
しご降りた、はしご降りた。はしごやった。洞窟。ゴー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 。 Spotted. めっちゃあいつら武器庫補修するからな。てかエラあんな洞窟の近くおって音聞こえてないわ。やばすぎる。このゲームもっと聞こえないですから、もう。音という概念がなくなりましたから。We need to locate a bomb.渋いな。会社に詳しいわ。ガレージエーガーとマエストロ。Hunter's next. いや、ごめん、いいよ、抜けん。ガレージ、ガレージ。ナイスナイス。おかしい。まだってないのかな。お、こんにちはあ。あ、こんにちは。
今度は地下か。オッケー。カベイ Drone ラ has found a bomb. オッケー。探す？ー。なんかドローン探してるから、こいつ10探さなくてもいい seconds. んじゃないですか。 Insertion in 5 seconds. フラッシュまた俺は。 You found a bomb. Make your way to the location and defuse it. Hostiles located. Basement. アルストカイド。アルストプラス。クラッシュ双方かよ。Activating drone. ナイトカメラ。あとカイドぶっこ。行こパルスもある。パルスやった。あー、フラッシュしてるしてるしてる。階段。じゃあ俺のキル。 Op 4 eliminated. Friendly mission successful. 最低最低ゴミおるゴミゴミおったゴミクソゴミやん今の。よっしゃやば。よっしゃ俺のキルちゃうでほんま。ー。シャーゴールド2。おもろいよ。いやー、いいね、ガイサバ。楽しい。あ、ちょっと待って。チャーム選ぶっていうのはどこで？確か普通のオペレーター画面でいけたっけな。装備で、なんか武器選ぶじゃないですか。で、オルトで全画面表示。チャーム選んだ時に俺と。そう、チャームの時か。チャームで、うんまあ例えばハリーの計画あ俺と。で、全画面表示で、すべてに装備、下にありません？装備中って左下にあって、その下にすべてに装備。出てきました？じゃらん。俺と全画面で。お、これでいったかな。お、いった、すげえ。これができるんですよ。あれ楽やん。俺毎回一曲つけたし。でも気づいたらこれ増えてましたからね。あ、そうなんや。飴玉ベジット一番強くしよ飴玉クリリンはいないですか？う。それはやる絶対。現在打たれへんねんで。光線出されへんからな。
クリーニングの経営さんが一番殺傷能力高そう。一番殺傷能力高いやん、魔漢光殺法や魔漢光殺法でも穴しかあかんじゃないですか。突き刺さるからな、でも。いやでも紀元山2つに割れますから。真ん中行ったら。うわーっつって。あれでフリーザー真っ二つになったもんな。そう。フリーザーちゃうわ。あべ。ナッパー避けろ。はあ。ハテナマス止まっただけで17万も HP 削られたんやけど。やば。17万って結構。チョコレートコロッケさ。火薬や火薬。太陽系破壊カメハメハ。強そう。サタンとかいらんて。このベジットは強いかどうかやな、まず。 TS4 ダイヤモンド。サブアが臭いな。やっぱり強そう。 Secure the bomb. 5 seconds. Op 4 has イージー。イーゼクラップ。地下入る。2回入るっすね。え、なんで？でも激ロ激ロ足激ロ足激ロ。えいナイス。ナイス、死んだ。IQ これ殺せんじゃない？お前ね IQ、お前 IQ でしょっていうか。これさん、まだ見といてくれ。まだベッド。あ、気づいた、記念見てる。一生ロックしてる。あー、殺した。 One Op 4 Nice. remaining. リフ落ち。あうえやっていくわ、スーパーローバー。おっそ、ほんで。あんなんやられたらムカつくわ。いやー、こいつは下手くそそうやぞ。いい感じ。
でもあれサプレッサーつけると絶対強いからな。いや反動抑えられるぐらいじゃないの？いや、なんか、いや、格差つけると絶対伸びてる。マジで？いや、マジで。でも普通にアマルで、あれ、ショットガン使ったら強いっすアマルンルンでもん。アマルンルン。あんまり使うこともなくなったな俺。あの時だけ。 Secure the area. Keep the bombs あ protected. まり、やっぱ、一番強ないよ。もうちょっとな。いい感じに改良してほしい。5 seconds. Keep an eye out for Op 4 to defuse your bomb. Initiate jammer. 見るように置いといて。 Jammer radio activate. ああ言ったら壊された。俺が死ぬんかそれ。2回っすか？娯楽娯楽。あ、やばそう。 Op 4 has located the bomb. こいつ体から血出てんのに。もうダメって。やばすぎー。やばい。マジでやばい。かわいそう、これはかわいそう。 A bomb has been located by Op 溶けね 4. Secure a bomb. Destroy it. 今の暮らしかわい Mission そう。 failed. All friendlies neutralized. マジでそれ溶けて、俺のやつ溶けて。いやでもこれイージーだわ。殺しまーす。こいつらは余裕っすよ。まあ、ていうか現地オールだけで勝てると思うんやけどな。です現地、しかも開ける、なんか、ほんと1人2人ぐらいしか来ない。英国、これ英国だな。エコー使えるのせっかく。パルス使おう。正面俺一人で十分だ。 Secure the bombs. Secure the wall! Be advised. Op 4 has found 5 seconds to insertion. Yokai can handle this. Bomb located by Op 4. Device placed. Device placed.うわ、グラドル。 Loading.
パしてるわ。あれ、古さん息してないよ。いや、俺がやるまでもないだけの話だからな。古さんがキルできるように、毒で流しとこ俺アシストされたら何もできんからほっといてくれるのが一番嬉しい。う。いや、ほっといてあげますよ。俺 IQ 使おう。なんか腹減ったな。 Need to use your drone to locate a bomb. お、地下だ。これ食べますか。よかったって。 Drone has found a bomb. いいとって、オペレート的に。現地カチカチそうなの。あれやな。ラストカッパーン。 10 seconds to insertion. 5 seconds. めっちゃキッチン付近仕掛けてるよ。カッパーンの焼き肉だな。 Make your way to the diffuser. The diffuser is no longer in your possession. Now secured. ナイス。おじさんこれ。ね。使い回そう俺が。 OK。これほドラゴンフライ死んだ。ナイス。いたー。まさき後ろ起こして。あ、自分で立てろ。あ、待って、手前おったし。それめっちゃ手前。階段下あたり。 Friendly last 策 operator が standing. 邪魔する。あー、惜しい。 Op 4 eliminated all friendly. やらかした。あんな手前におると思わなかった。あ、初見さんどうもです。3回目いけますか？参加は特に受け付けてないです。ごめんなさい。やばい、俺何したらいいんだろう。何したらいいんだろうか。ツイッチ使ってチクチク。よいしょ。We need to locate a bomb. おい、スカイさん、お前生きてんのやったら来いよ。ガイサバで遊ぼうぜ。さん、これ、ダイニング大作戦。
やらんえダイニング大作戦。なんてダイニングで。ダイニング突。い10 seconds to insertion. けるっしょ。 Insertion in 5 seconds. 俺が3日目になるわ。フロストいるわ。撃って。 Your mission is to locate and defuse. You must recover the diffuser. やば。やば。渋。なんちゅうタイミングで上来てんの。モンタモンタもう前に出てこないでくれモンタもうゾンビ。バイオハザードなんてだ。まあこれやったらるっしょ。ほんまモンタ邪魔。寄ってきますからね、あいつら。でもあえてな、もうついてこられたら俺嫌やねん。殺さんなもん。でもついてくんなって。ついてくんな、ほんまにうっとうしい。やってわかんないし。モンティ。ムカつくからショットガンでいこいいね。う。先生に Zone to locate a bomb. 2回。あれ2回か。 Drone あ、 has エ found a bomb. コ Be advised, your drone has located a bomb. ー。あ、リバイモール。下降りてきたな。ロビーオールだ。キッチンかな。10 seconds before insertion. 図書にもおるね。 5 seconds to insertion. ちょっとどうしたいな。 Proceed to bomb location and defuse it. Drop it. Reloading. ここ開いてる。下行かあれ。あ、それ渋。One friendly operator remaining. ショットガンショットガン耐えられてんけど俺マジ怖っ。中さ。耐えてきましたね。
サクともこっちがいたよお前タイヤがってショットガン。外人あるある。びっくりしたわあの近距離ショットガン耐えた思って。さあ本気で殺しに行こう。こんなことよりお腹空いたからなんかちょっとすごいな。みんなエイペックスランク。4時か、早っ。よいしょ。餅餅もちくんす。餅食うぜ。海岸線か。なんだ、相手日本人4パか。どうか。ガイサバダイヤ目指してんのかな君たちは。放送してるの忘れてた。YouTube 切ってた。誰も見てないっしょ、ほら。誰も見てないんだよ。まあ、あるあるっす。コメントがないと、とりあえず YouTube 見なくなる。で、携帯とかで、なんかアプリとかやってたら、付け忘れていい。あと9で1 Secure the area. Keep the bombs どっ protected. から守らせんねん、もう。Barbed wire going up.
ペント開いた。でも開いたんちゃうかな。開いた。ゲンチャバソ。下下。サンライズ死んだ。まだ死んだ？死んだ。ちょうだい。俺、毒じゃない？終わったー。あ、待って、開いて Advised, ビリヤード Op 入って 4 has る。located a bomb. 階段いるわ、あと。開いてやった。 Swapping bags. A bomb Across has to been the- across located to by Op 4. ラグすぎ。One Op 4 remaining. あとは赤外。赤外。あ One friendly operator remaining. ワンゲージ、ワンゲージ。タイトル。 Op 4 eliminated. Mission successful. やっぱ日本人同士だとラグいな、マジで。ラグいらない。えぐいもん、IQ、頭壊してたやがった。フェイズが光ってるかどうかも分からへん。いやもうペンタハウスは怒られるって。キッチンしよう。ペング切れる、ペング切れる。Secure the area. Keep the bombs protected. The bomb. Be ready for assault. Reinforcements in place.サンライズラペサカラペこれ勝てねえな。ナイキュ上か。入ってサンライズカウンター。サンライズカウンターね。あ、待って、2人おんのかい。これは聞いてね。ディフューザーがオフィスに落ちてるわ。守ることを決めたよ。いい。
めっちゃ発音いいな。アガルファーチ。ブルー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 。ああ、 Mission failed. All friendlies were eliminated. They bombard you. 言うと。なんか5対2から負けたからな、今の。まさかサンライズ2人と思わんかった。Protect the bombs. Located the bomb. Plan your defenses accordingly. See that? Hacker drone head on. Head deployed, awaiting そ target. れはベッドだ。 10 seconds left. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Ready for hostile. Take cover, they're on that wall. Camera ready. またブルーが外。 Located a bomb. Protect it. Jammer activated. フッカー入ったわ。キッチンエンド外と、ごめんね。滑っちゃった。キッチンエンド外。Dog mute needs us. どこあと。また買ってくるソフィア。は俺から見えねえ。ソフィア、買ってくるソフィア。あー、これやばいやばいやばい。 Failed. All friendlies have been neutralized. 外人クオリティ。あお。やっぱ英国強えな。
本当まさか。よかった。よかった。カメラを OK。 10 seconds to go. 5 seconds. 顔置いてんの。 Proceed to bomb location and defuse it. さてさてどうしよっかな。マスターですよ Reloading! Cover me! まずアクアリウム英語もちょうど You have dropped the diffuser. カメラ引いた。あ、これ下2人。あー。渋。あ、待って、当てんのか、大窓。だる。あ、 We have been eliminated. あ、でも一発当たってんねや。もうあいつのせいで全てはぶったこれやっとペントでしょ。切ってやろあ、キッチン俺、キッチンだっけキッチン、あれキッチンだっけあ、どこでもいいや。うわでもうちょっとで餅が食い終わる Need to use your drone to locate a bomb. OK。 Drone has located a bomb. フークイエーガー。別にんかった。5 seconds. この辺しっかり裏で You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.変化シード置いてんのか。サンダーゼロうわ、中庭に回してる。 Throwing frag grenade. I'll hit these sleeping.
オフィスからブルーバーまでいないけど、ブルーバーさん足元回復してるから。 Ready to push them out. 中にはいるな。えどこあ、サンレサンライズスサンレスサンレス。カウンターカウンター。渋すぎる。やべ。Reload! いやー、これサンライズきびいな。いや、待って。おー、まあ、右捨ててるし、これ絶対現地行けたな。 Last operator standing. 中にはか。うい。 All friendlies have been eliminated. DM。40%で負けちゃった。やばいやばい、シルバーいっちゃう俺。あ、ランクいけんくなった。ランクいけんくなったうん。ポイントさうん。笑った。 1051。何気ギリギリやったんや。わあ、RK 落ちす。終わったっすかお疲れっす。終わったで US? US。やけど今、俺がシルバーくらいまで行ってるから。 1051の差でいけんくなった。 US 俺ダイヤやから無理やな。変えるっすかサーバー。日本でやる？俺どこでも。あんまやれないんで。もうどこでも大丈夫です。じゃあ日本でやろう。はい。誘ってくれたら行くわ。さきが誘ってや。あ、オッケー。あいつのせいで俺今日今のさっきのランズも全部すべて狂った。やあれはやばかった。ばいでしょ。あれ系アカウントは俺あれっす。GG イージーロールってやつ。知らないな。多分振るんでると思うんですけどね。インしてないまだ。あ、今行きました。まさきさんが振れんだよ。そうっすね。なんか出てきたから。そこシルバーなんか外そば。ゴールさんやったねまだ。これあれゴルスなうん。あ、じゃあ次でゴルフォゴル4なんかスクワットの MMR の差が1051大きすぎます。これ多分フルさんと、あれまだサーバー変わってないのこれ。俺、ポストもしますよ。その方がいいかもしれないですね。なんか、これ今シーズンあるバグらしくて、へえ。一回外サバ行ったら、そのなんか味方まで US の判定になって、ああ。みたいな。
便やな。あ、ヒロさんお疲れっす。ほんまひどいよ俺にメンチ切ってからな。バレふてこい顔して運転してる俺にメンチ切ってきたからな。ヒロさん毎日3人引かな気がすまんからな。3人どころじゃないやろ。乗ってるやつ殺したんやろ。マジで。バス運転手としてあるまじき行為。いや、クソ渋滞してるのにさ、もうちょっと工夫して運転してくれると。ああ、これ俺まで影響してるわ。ああ。フラさんがなんでボルワン俺が日本サワー持ってったんやんか。日本いや、サ違う。ああ、そうか。俺はえ US サバやかブロら。ニキゴールドっすか？いや、US サバやで俺。いや、プラニアで。あ、じゃあ、多分フルさんが俺が戻してくるわ。ついでに放送も切っとこう。